はい、どうもピコマです。ただいま令和3年3月8日まあ要はぶっちゃけさっきのあれですよ、肉の一人焼肉の続きですよ。もうね、ひとしきり肉を食って現在、16時52分、夜4時、夕方4時52分ですね。もうお酒も入ってますが、さあさあもう飯も食って酒も回ってきて、じゃあゆっくり焚き火を楽しもうかと思ったら時に、市から委託されたというシルバー人材派遣の、老夫婦というか、60代ご夫婦が軽トラ1台に乗って、この釜場なんだけど、阿賀野川床固め公園の釜場全体の清掃にいらっしゃいました。ゴミ拾いとかですね。でその時言われて気がついたんですけど、自分が使ってる釜場はともかくとして、いっぱい釜場があちこちにあるんですが、何しろゴミが多いと。そのゴミを全部拾っていかれました。完璧には無理ですけども、燃えかす、とにかく燃やしかす、何じゃ川なんで流木がいっぱいあるんで、皆さんそれを薪に使ってるんですけど、極太の流木をそのまま置いてってるやつもいるし、缶もなんかビニール袋1袋分はパンパンにはなってましたね。空き缶で話しかけてくれたんですけど、兄ちゃん寒くないんかねと。こっちはいいんだけど、なんか悲しくなったけど、でもご夫婦は若々しくエネルギッシュではあったから、全然なんつうんだろうな、悲しい切ない空気ではなかったんだけど、みんな少なくとも俺は汚さずに行こうと、帰ろうと思いました。さあこっからが焚き火の本番ですよ。いやね、もうね、普通に最高ですよ、こんなもん。いくらでも何杯でも飲めますよ。タバコ吸いますね。タバコ、こんなもん燃やしちゃいますよ。もう最高ですね。うっすらもう日も暮れてきてね、川の流れもいいですし、雪の山もいいですし、外気温はどんどん下がってますが、俺の体の正面だけはあったかいと。レモンサワーになって変えてますけども、どうなんでしょう。これ今日使ってる薪は買ってきたもんなんですが、結構外れますね。このパチパチと、いわゆる火の粉の状態でパーンと跳ねるんですね。なんだっけな、この跳ねる系、ハゼる系の、ハゼるということは湿気を多く含んでるみたいなことを聞いたような、読んだような、見たような気がしなくもないんですが、そうなんでしょうか。果たして詳しい方教えてください。
まあいずれにせよ最高ですよ。おお、ほら外れた、今外れた。外れるのはいいんですが、ちょっと今ナイロン系の服着てるんで、一瞬で燃え上がりそうで怖いですね。よいしょ。くべろくべろ。持ってきた割り箸はまだあるんですよね。くべていきますよ。割り箸はね、やっぱ細くて軽いからね、結構燃え上がりますね。ほら、ゴーゴーと燃えてきたでしょ。いいね、美しいね。あ、煙が、流れがちょっと俺狙いに乗ってきてる。おお、燃えてきましたな。盛大に燃えてきましたな。いいですな。盛大です、盛大。よいしょい。薪もくべていきましょう。ほら、もうずっと見てられますよ。もうちょっと日が暮れたらまたお会いしましょう。気温が下がってまいりました。初春とは申し上げましたが、新潟はまだまだ冬でございます。あったかいですよ。焚き火があったかいです。ああ、どうだろう。カメラ越しだとまだ昼間に見えるのかな。でもね、もう立派に夕暮れですよ。こっちがいいのか、景色的には。見事な雪山ですな。これがあれですよ。この木なんの木的なあれですね。まあ何らかの名称はあるんでしょうが、何らかの木ですよ。この木何らかの木、ない木になる木ですよ。この木何らかの木、この木何らかの木。もっとうまくリズムはまんないですかね。この木何らかの木、この木何らかの木、この木何らかの木。これだな。ワン、ツー、スリー、フォー。この木何らかの木、気になる木。見たこともない木ですから。ちょっといい歌の匂いしましたね、今ね。One more time. One, two, three, four. この木何らかの木、気になる木。見たこともない。
酔いも回ってきた。午後5時でございます。そうそう、いよいよ日も暮れてまいりましたが、もうちょい焚き火を楽しみたいので、日が暮れる前にちょっとこの薪を拾ってこようかなと思っています。歩き出します。気温が低いですな、やっぱり。なんかここで直火やったやついるな。こんな細いやつでも薪になりそうな感じはしますな。くべます。もうちょい大物が欲しいね。あとね、もういい加減日も暮れてきてるんですが、6時前、18時前、結構ね、夜釣りわかんない、釣り人が結構何人かいましたね。でっかい流木、ここに流木があるってことは、ここまで水が来るってことですからね。増水時は本当に気をつけなきゃいけませんね。私これを拾って焚き火台にくべるのは無理がある。ここで直火やってるやついるね。え、ほらペットボトル捨ててるしさ、なんなの。しかしまあわからんでもないが、めんどくさくはあるんだろうね。いいでしょこれ、いい眺めでしょこれ。ね、ほんとこの辺直火いるんだね。何さ、魚でも食ってんのかな、焼いて釣った魚がさ。ああ、ほらこれなんかいいですな。これよいしょーい、よいしょ、こいつね、こいつなんかいいです。ああ、これもいいね。よいしょ。まあ湿ってるんでそんなに燃えないかもしれませんが、ああ、今日はやっぱ川の流れ激しいですね。俺が今酔っ払ってこの川っぺりに立っているという事実は、見ている人からしたらまあまあ怖いんじゃないでしょうか。俺もちょっと怖いんで離れます。よいしょ。ちょうどここから戻れるんですよ。あ、薪発見、いただき。どうですこれ、3本目。ワン、ツー、スリー、フォー。この木ならかの木、気になる木。信じられない、ここで直火やってるやついる。ここでもやってるやついるぜ。どういうことだよ。何のための釜場だよ。いや知らんよ、初心者の俺だからそう思うのかもしれんが、上級者からしたら現状回復してんだからいいだろうと思ってんのかな。わからん。わあ、でかい流木だね。こいつできれば燃やしたいが、俺の焚き火台には乗らん。あ、そうこうしてるうちにマイファイヤーがちっちゃくなってきてる。さあくべていきますよ。よいしょ。おお、外れてるじゃん。よいしょよいしょ。あったか、火があったかい。おう、まあものすごく普通のこと言ったけど、火があったかい。Enjoy tonight。 そうそう、ぼちぼち日も暮れてまいりました。とっぷりと暮れてまいりましたな。18時、6時でございます。3月4日。どうです、いよいよ焚き火が生えてきたでしょう。さっき拾った薪ももうそろそろ燃え尽きます。こいつが残骸でね、こっからね、ちょっと俺なりに結構楽しいのがね、
燃え尽きたかの見せかけるこの辺の炭、こいつをね割るとねなんかまだ燃えてるんですよ。いわゆる置き火ってやつらしいですが、そうするとねなんかこの焚き火台全面がこの真っ赤にさ溶岩のように染まるわけですね。とても美しいですね。とても美しいですねって言った俺の右手に炎が襲いかかってくるね。ここを割るとまだ炎が全然燃えてるんですよ、中の方がね。こいつも割れんじゃねえか。まだあれか。でね、こんだけある炭とかあんのにね、最後のになるともう何にもなくなるんだよ。潔いようにいいよね。そして今日手をつける予定だった薪、もう最後の一本です。悲しいですね。いっちゃいましょう。取れんな。もうでか、こいつでかい。最後にもうでかいな、なんか。よいしょ。ほっ。おう、滑ったよ。こいつが燃えたら終わりかな。ちょっと寂しいな。実はまだ薪は一箱あんだけどね、あそこに。でもまあね、わあ燃えてきた。ほらほら、いいねいいねいいね。そうそう、忘れてたわ。まだ割り箸が若干残ってまして、それも全部入れちゃいますね。ここだ。いっちゃおういっちゃおういっちゃおう。はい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 。おお、外れたわ。よいしょ。うわ、ほら、割り箸って燃えるよね。すごく燃える。細くて軽いから。もう、こうと燃えてますよ。あ、いいね。この感じいいね。ちょっと聞いてみるね。どうですか、これ。最高ですよ。最高。こうと燃えてますね。寒い。一歩下がると寒い。どんだけ割り箸溜めてんだよ。でね、最後にね、俺のちょっとだけ楽しみやったこのお正月のかまぼこの板、こいつも思います。お願いします。イェイ。ワン、ツー、スリー。燃えろよ燃えろよ炎よ燃えろ。平井堅風に燃えろよ燃えろよ炎よ燃えろ。桑田佳祐風。暮れてまいりました。令和3年3月の夜、とてもいいです。どうです。いい感じに暮れてきましたよ。これが最後の薪ですな。よいしょ。実はね、向こうの方にも一人焚き火の人がいるんですよね。声かけようかかけまいか迷ってるうちに日は暮れました。そして今日星が出ないのかな。これから出てくるのかな。
ただ僕はもう眠くなってきております。これが燃え尽きたら寝ることにします。そうそう、いよいよ本日はフィニッシュですな。もうどっぷりと日は暮れておりますよ。あんなに晴れてたのに星はないんだね今日はね。我が見えんなね。まあでもこの炎だけで、あとはもう一杯だけ飲んで今日は寝るとします。